こんにちは、ヤスタビです。日立オリジンパークとかみね動物園を見た後、日立駅に近い今日のホテルに到着しました。ここは駅に近い駐車場が無料だったので、チェックインの前に眺望で有名な日立駅を見学しに行きます。明治30年、日本鉄道の助川駅として開業したこの駅は、昭和14年、日立市成立と同時に日立駅に改称。2011年4月、現在の教場駅舎が日立市出身の建築家、瀬島和代の作品として教養開始されました。そして通路の東端には展望イベントホールというスペースがあり、イベントのない時には駅から海を眺められるスペースになっています。東向きなので日の出や朝焼けが綺麗なのでしょうね。ホテルも近いし、その気になれば日の出も見られそうですが、ま、寝てますね。ここにはシーバーズカフェというお店があり、トリップアドバイザーのエクセレント認定を受けています。エスプレッソは370円から、そして11時30分から14時ならスープ、コーヒー、紅茶飲み放題のランチが950円から、なかなかリーズナブルなお値段です。さて、今回の宿はウィングインターナショナル日立。日立駅から徒歩6分、でも駐車場無料のホテルです。ここでも禁煙のツインを予約しました。私は素泊まりですが、朝食では特別な納豆もお願いできるようです。300冊のコミックは支配人さんのセレクションとのこと。青足お借りします。ウェルカムドリンクは甘いアイスティー、美味しいです。運が良ければ地元農家さんのスイカもいただけます。とても美味しいです。もちろん無料の新聞もありました。部屋にないアメニティはここから持っていくようなのですが、何が置いてあるのかまだわからないので一通り持っていきます。今回の部屋は5階の512号室。これは19平方メートルのツインAルームのようです。部屋は入り口に対して横長で、ベッドスペースとデスクスペースに二分される感じ。19平方メートルのツイン A は5室、25.5 平方メートルのツイン B は2室あるようですが、予約サイト上では同じツイン扱いなので、どちらが当たるかは勝率3割弱の運勝負です。お、机の隅にひっそり携帯の充電器、いいですね。狭い方のツインでもちゃんと3つの椅子とテーブルがあります。ベッドの間隔はやっぱり狭いかな。ベッドサイドにちゃんと2アンペアの USB ポートが2つあるのは秀逸です。でもまあ、慣れてしまえば、これはこれで悪くありません。さて、水回りはどうでしょう。ユニットバスは広くはありませんが、閉塞感はなく、普通に使えます。置いてあるのはシャンプー類とソープ類だけ。なぜかハンガーがあったのはタオルかけ。テレビの HDMI 端子は自由に使えます。 Fire Stick TV の動画の再生にも問題はなさそう。
Wi-Fi の速度は 35Mbps、合格です。そうそう、スイカとアイスティーも美味しくいただきました。ウィングインターナショナルは、連泊中の清掃を3泊ごととしていますが、日立店の場合、希望すればベッドメイクとゴミの回収をしてくれます。ホテル業界はどこも人手不足で、部屋の清掃やアメニティの用意にかかる人手を節約していますが、やっぱり乱れたベッドとゴミの残った部屋に帰るのは残念ですよね。その点、日立店は秀逸です。もちろんお掃除をお願いしました。ちなみにこちらが2日目の部屋、きれいに整理され、タオルもラックにありました。512号室は角部屋のため、2面に窓があります。こちら側からは、遠くに神根公園が見えます。こちらからは海が、ちょっと厳しいですね。5階の廊下には、電子レンジと予備の枕。エレベーターには、口コミ投稿でドリンクサービスの掲示が。冷たいジンジャーエールをいただきました。そしてもう一つ、ここでは翌朝のおにぎりを2個100円で買えるというサービスがあり、これもとても秀逸。私は朝ごはんなんてこれで十分です。ちなみに予約は前日の夜までなので、遅れてはいけません。さて、そろそろ夕ご飯の時間です。日立市内に人気のラーメン店があると聞いてやってきたのは大成軒。市内とは言っても 15km も離れた東海村に近い場所でした。しかもラーメン屋さんなのに、日立お魚センターの一角にあります。人気のお店のようで、開店早々の行列です。ここはいわゆる二郎系のお店で、メニューはラーメン、つけ麺、混ぜそばの3種類。初めてのお店なので、まずは定番の豚そばを注文しました。豚そば、玉ねぎ、背脂、ニンニク増し。日立市にも何軒か二郎系とされる店がありますが、ここが一番二郎系としてオーソドックスなのだそうです。これは後から知ったのですが、麺方にも対応してくれるとのこと。チャーシューはホロホロ系、スープになじませると美味しいタイプですね。豚そば、麺 300g、完食してしまいました。旅行の予算が少ないとはいえ、2食連続でラーメン。体のことも考えなきゃと、少しだけ反省しています。よろしかったら、高評価、チャンネル登録、ぜひお願いします。